予算線は、高松から瀬戸内海沿いを通り、松山を経て宇和島を結ぶ路線、一部、新谷、から、伊予大須まで内子線ルートもある、仁淀川を15時47分に出発する。伊予西条から列車番号、543M、高松発、普通、松山行きの停車駅は、終点まで各駅、主要駅到着時間ご案内します。今治、16時13分、終点の松山には17時31分に到着する。なお、仁淀川から松山まで1時間44分の旅である、本間沖に、行ってらっしゃい。